どうも皆さんこんにちは、ミルキーです。今日も白猫テニスの方を頑張っていきたいと思います。80回グラスコートですね。LINE が来ちゃいました。それでこの間ね、やったんですけど、負けちゃったんで、連勝ボーナス止まっちゃったんですよね。僕も結構チンパンプレイヤーなんで、結構ね、なんか、っていうプレイもあるかと思いますが、そこは温かく見守ってもらえると大変助かります。リリカ、マール、マイラか。うわ、マジか。ストロークタイプはね、やっぱりストロークが速いですし、こいつラグいな。ストローク速いですし、しかも、マジでちょっとまずいな。ちょっとストレート負けだけは避けたいところではある。いやもうこれドリンクとかの問題じゃないな。早いとこスパショット使って点取っとかないと。ラッキー。普通にこれはラッキーでしたね。ラッキー。ラッキー。そっか、スライスが使えないのか。まあそれはしょうがないにしろ、早いところスパショ使ってんでフラに変えたいところですね。マールって何タイプだっけな。よいしょ。待てよ。オーライ。よいしょ。多分普通に返してこれると思うんだよね。いやーマジできつい。僕もね、いざとなったらアイラが使えるんで、どうしよう。マールでいいかな。マールじゃないわ、フランダは。ごめんなさい。ちょっとまずいな。まずいっすね。よいしょ。これ先にマッチポイントになっちゃうな。よいしょ。いやー、動け。早く動け。あははは。やばいっすね。まあでも、どうしようかな。これでスパショ溜まるから、ちょっと前出て。マジか。ちょっとまずいな。ちょっとリアルにまずいかもしれないっていう。ラッキー。これはラッキーですね。俺もストレス使えねえのか。面白い戦いになりましたね。先にアドバンテージサーバーに持っていきたいところではあるんですが、ちょっとなんせ相手も強いもんで、相手の、力量的にもね、結構アウトじゃないか。アウトとか打ってもらえるとすごい助かるんですけど、それはないかなって思うんですけどね。やっぱ先にドリンク取りに来ると思ったんで、ここは計算通りですね。まだ相手多分スライスが使えないんで、別にいいんですよね、毒になっても。ここは粘れれば。そうか、もうスライスが使えなくなっちゃった。どうするべきかな。先にスパショ打てれば。
取れる？いやー、危なかったですね。無事に逆転勝利することができました。いやー、危なかった。結構危なかったですね。いや、またグラスコートか。なんかグラスコートしかないな。ということでね、今回も無事に勝つことができました。負け動画の方もね、ちょっと出したかったんですけど、エアショーで撮るのを忘れていたんで、本当に申し訳ないです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。